邪魔いたします。何ですか？お邪魔いたします。何ですか？ひょうちゃんにプレゼントです。え、マジで？ありがとうございます。じゃじゃーん。え、何？何でしょう？え、ありがとうございます。はい、待って、まだ見たくない。ちょっと待って、なんでよ。たまみちゃん、あ、待って、めっちゃあるんだけど。え、めっちゃあるんだけど。じゃあ一個取ったら、いきます。ちょっと待って、シールだって。え、ありがとうございます。あ、すごい、あ、すごい。10個あったから10個買ってきました。やば、ありがとうございます。見て、超可愛くない？この2人、呪術廻戦のバカウケを見つけました。まあ、多分ずっと前にあったやつなんだけど、はい、あのマイナーなね、ところに行ったらね、そう、こんなところにっていうところにポツンとあったので、誰も買わなそうだったので買ってきました。ありがとうございます。はい、あとですね、この見つけました、500のブルティーちゃん。なかったんだよね、これね。なかなか売ってないよね。でも私今日飲んだ。あ、そうだね、あの1リットルのやつ。1リットルの昨日飲んで、うん、で、ラスト一口だったから、今日コップに入れて飲んだ。はい、え、嬉しい、ありがとう。はい、え、嬉しいんだけど。開けます？開けましょうか、じゃあ。でもね、辞書引きしてたの。え、お勉強中でしたか？うん、失礼いたしました。ピンクのがね、今日のパリ、うん、パリパリパフォーマンスパリパリ。これな、辞典、うん、国語辞典。学校にすごい子がいてね、うん、マジでも付箋だらけの子がいるの。この子目指してね、うん、付箋女になるのね。うん。まだまだなんですよ。そうですか、まあいいや。じゃあ、まだ今日の自学やってなくて。あ、そうなの？そう。まあでもね、あの感想は書いたんで、はい、ネタがなくて、よし、やりますか、はい、これぐらい、もう、まだ動画動画撮ってないけど、美味しい？美味しい、もうこれぐらいしかない。あらららら、好きね、アップルティー。なんでこれあんまり売ってないんだろうね。期間限定で書いてあるの、これ。あ、そうなんだ。だから多分なんかね、そのママが買ったとこもこれラストだった。ラストワンでした。だからもう、そっか、期間限定だからなの。なんかありそうだけどね、ずっと。はい、ということでね、じゃあ早速10個あるので開けていきたいと思います。はい、なんかしほちゃんを喜ばすのって難しいんですよね。本当はね、ケーキ買ってくる。そう、ケーキとか買ってこようとしたんですけど、なんか太るとか言われたらどうしようとか、え、これとか言われたらどうしようとか、いろいろ考えて、ね、パッケージ2種類ですね。はい、はい、こんな感じで。そう、これをね、5個買ってくるか10個買ってくるかも迷って、最終的にこれを10個にしました。なんか、もう5個あったよって言ったら、え、なんで買ってきてくれなかったのって言われそうだったんで、ママもいろいろ大変なんですよ、考えて考えて考えて。ケーキは別腹だから。そうか。いや、この前コストコでさ、でっかいケーキさ買ってきて、ほとんどしょうちゃん食べちゃったじゃん。うん、だからもう飽きたかなと思って。飽きるわけないじゃん。マジ？ケーキに飽きなんてないよ。そうなの？好きね、ケーキね。甘いもん最近ほんと好きね。だよね。ね。最近甘党なんだよ。じゃあ、いきますね。はい、10袋出しました。え、これ10種類じゃん。え？シールを10種類。マジ？10種類？本当？マジか。でもし全部かぶんなかったらコンプできる。そうね。でもね、10種類あったの、そこのお店に。10個こうやって並んでたの。どうかな。じゃあちょっとカメラ近づけようかな。はい。近づけまーす。あ、取れないかな、これ。結構さ、のり付けがすごいやつだと取れないよね。ちょっと見てください、こんな。まあ、ここを開けたんで、はい、見て、怖い。怖いの？なんでよ、なんで怖いの？よくわかんないんだけど、怖いの今の。いきますね、はい、いきます。
おー、ナナミンです。こういう感じなんだ。どう？かわいい。ナナミンです。いいじゃん。マジでかわいい。かわいいね。かわいいのかどうかママには送りませんけど。まあ、しほちゃんが喜んでくれるなら。はい、じゃあどんどん開けていきましょうか。これがあと9回続くんでしょ。はい。嬉しいですか？嬉しいです。めっちゃ嬉しいです。え、これリミちゃんにもあるんですか？リミちゃんにはないんです。だってリミちゃん呪術廻戦好きじゃないじゃん。リミちゃんこのおせんべい食べる方です。あ、そっか、そういうことか。しほちゃん食べないんですよね。私は食べないです。リミは食べる方なんです。いきます。えい、パンダが出ました。パンダちゃん、パンダ先輩です。パンダリミ好きなんですよ。意外と。確かに。意外に好きなの。なんかついてないパンダに、黒いの。え、何これ。あ、ゴミだ。ゴミか。何がついてるのかと思っちゃった。私切るの本当不器用だよ。はい、パンダ先輩。怪しく光るっていう書いてあるよね。あ、じゃあ怪しく光るシールだから、じゃあ電気消したら光るってことかな。うん、なんか さっきここの辺ちょっと光ってた気がする。あ、確かに光ってるよね。光ってるかもしれない。これはパンダさんは光ってた。パンダ先輩、パンダさん、あ、パンダさんもなんか光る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 。なるほど、こういう光か、すごいね。へえー。次に、はい、行きましょう。おお、かっこいい。あ、すごいすごい、光るところがこのなんか下の、おーおーおー。え、どうしたの？いや、別に何でもない。いいじゃん。これあの手なの。手なんだ。磁力って言って。ああ。見てない人わからないと思うけど、まあ、ちょっと待って。あんまり私なんかまあね、うん、これ磁力っていう。はい、わかりました。すごいでしょ。うん、ね、やばいね。うん。行きましょう。4個目ですね。お、かぶってないよ。五条先生です。五条先生です。すごいね、背景が光るんだね。かっこいい感じ。あ、かっこいい。お、すごいすごい。あ、かっこいいですね。うん、でも私のまだ推しが出てないんですよ。野原ちゃん。野原ちゃんとユージが私は。あ、そっかそっか。なんですけど。出てないね、まだね。で、でもあとリミちゃんも推しも出てませんね。ああ、そうだね。誰だっけ。犬巻先輩。犬巻先輩、そう。はい。行きますね。はい。行きます。待って、もう今んとこ被ってないよ。行きます。おー、被ってないよ。リミのお家が来ました。出た、シャケ。犬巻トゲくんです。いやすごい、リミちゃんのお家が出ました。ね、これ絶対コンプリート。これコンプリートのパターン、もしかして。待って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 、マイナーなとこで買ったから、これ誰も買われてないパターンかな。10個本当にやばいかもしれない。やばいね、マジで。コンプリートいけるよ、これ。いきますね。いきます。待って待って、超可愛いんだけど。待って、この私が私でダメなものって、え、可愛いんですけど、ありがとうございます。よかったね。え、可愛い、ありがとうございます。嬉しい。嬉しい。よし、次ですね。はい、あとね、でもこれ多分コンプリートしますよ、絶対。本当？こんなこと言ってしなかったら悲しいよね。一個だけしないとか。一個だけ被ったとか。いや、わかんないよ。ありえるかもしれないよ、それは。いきますね。はい。いきます。あ、引っ張れました。びっくりした。びっくりした。ちょっと待って。なんかね、あの背景がね、あの犬巻くんと似ててね、ちょっとね。緑がね。そうそう。渋野が出ました。出ましたね。おー、いいんじゃない。ユージ出てないね。ユージ出るよ、これは。本当出るよ。マキ先輩出てない。あ、そうだね。いきます。あー、うっそー、かぶりましたよ、皆さん。え、これはなんで。かぶったよ。ってことはもうコンプリートは無理ですね。でもじゃあ10個以上売ってて残りの10個だったのかな。たまたま運が良かったのかな、ここは。もしかしてユージ出ないパターンもないよね。あ、そう、わかんない。出ないかも。待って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 。でもここのみんなのにいるじゃん。わかんないよ、まだわかんないよ。ちょっと待って、2枚出ちゃったんだけど。ほら、やっぱり出ちゃったんだけど。
ど機会はなかったね。いやー、まあ、でも二条先生はうん、いいよ人気だからね。あと2個です。ユージ出るかな。あと二条先生はいいよ、全然かぶってくれた方が嬉しいよ、うん、できれば野原ちゃんかぶってほしかったな。まあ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 、そうか、コンプは行かなかったか。あ、コンプしたかった。まあ、7種類揃いましたね。いきます。はい、いきます。あー怖い、あっ、怖い。切り方多分出ると思う。あー、かぶった。待って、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 ユージ出ないパターンじゃない。次野原ちゃんじゃないとか言って。犬巻くんが出ました。はい、まあこれはね、しょうがない。ちょっと待って、かぶりました。ちょっと待って、いか落ち着こう。落ち着く。出るよね、出るって信じよう。出るよ、出ると信じよう。ユージを出します。必ずしも出します。待って、これで出なかったらどうしよう。まあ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 、まあ、で、出そう。はい、出ると信じて。いきます、出ると信じて。待って、怖いんだけど、いきますね。はい、いきます。あー、そっか、スクナいるわ。スクナでした。じゃあユージ出なかったの。出なかった。あららららららら、らそっか、じゃあスクナと、あとユージとマキ先輩だったんだ。そうかもしれない。じゃあユージとマキ先輩が出なかったんだ。ユージ。はい、ということで今回はね、はい、ママからのサプライズで、はい、あの呪術廻戦のね、バカウケを10個プレゼントされたのでシールをね、開封してみました。はい、で、リミちゃんは食べてると思います。バカウケを食べます。そう、リミちゃんは食べます。食べる係です。はい、ということで、それではバイバーイ。いや、でも嬉しいです。本当に嬉しい。本当、よかった。喜んでいただけましたでしょうか。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。とっても嬉しいです。よかったです。ケーキはあればよかったのにって言われましたけどね。でも嬉しい。嬉しいからね、嬉しいです。とっても感謝してます。はい、はい、ではでは、バイバイ。